9年経っても好きでいてね、みんなの前で困らせたり、それでも隣で笑ってくれて、選んでくれてありがとう。どれほど深く信じ合っても分からないこともあるでしょう。その孤独と寄り添い生きることが愛するということかもしれないから、いつかお父さんみたいに大きな背中で、いつかお母さんみたいに静かな優しさで、どんなことも越えてゆける家族になろうよ。小さな頃は体が弱くて、いつも泣いて甘えてたの。いつも自分のことばかり精いっぱいで、親孝行なんてできてないけど、明日の私はそれほど変われてなかったとしても、一歩ずつ与えられる人から与える人へ変わって行けたなら、いつかおじいちゃんみたいに無口な強さで、いつかばあちゃんみたいに可愛い笑顔で、あなたとなら生きてゆける、そんな二人になろうよ。いつかあなたの笑顔によく似た男のこと、いつか私と同じ泣き虫だ女のこと、どんなことも越えてゆける家族になろうよ。あなたとなら生きてゆける、幸せになろうよ。